園内各所にいたわけですけども、それらを一箇所に集中して展示するのと、合わせて30種類程度の爬虫類を導入しまして、約40種類の爬虫類を今回、爬虫類館の方に導入することができました。それから、日立市の鳥でもあります海ウ、これを合わせた複合施設となっております。このため爬虫類館のウという字は、海ウのウを表しておりまして、全国の鵜飼で使われる海ウの様子、それから、世界各地の爬虫類、これらをですね、合わせて皆さんの方にご紹介できればいいなというふうに思っております。この爬虫類館はですね、鉄筋コンクリート2階建ての施設になっておりまして、2階から入っていただいて園内をぐるっと回って1階に降りて出ていくという、そういったまあ構造になっております。こちらはですね、ワニの展示の施設になっておりまして、今回初めて、中南米に生息するクシヒロカイマンというワニが今回初めて導入されます。ここで暮らす様子をですね、ぜひ見てもらえればというふうに思っております。ワニは、半水性の動物なので、水の中にいる時間とか、それから地上にいる時間とかありますので、その辺をこう比較しながら見比べてもらうと、より楽しめるんじゃないかなというふうに思います。海ウは、日立市の鳥にも、指定されておりまして、日立市を代表する鳥なんですけれども、全国の鵜飼で使われている海ウですね、これは日立で捕獲したものです。でそういった意味ではですね、先ほども申しましたけれども、日立市を代表する鳥ということで、展示させていただきました。海ウは太平洋に面した断崖絶壁に戸屋という小屋を建てまして、そこで、取る、ウトリ場といっておりますけれども、そういったウトリ場をですね、今回再現してみました。1階におりますとですね、水槽がありまして、そちらに餌である魚をですね、放しますと、上から海ウが水中に潜って魚を捕る姿が見られます。今回の爬虫類館にはですね、大型のヘビ、トカゲ類をはじめワニやカメなども来ますけれども、今までうちにいた、ビルマニシキヘビとかボアコンスティクターという大きめのヘビですね、それからワニに関しましては、クチヒロカイマンという、南米に住んでいるワニが新しく入ってきます。それから世界で2番目に大きいと言われているアルダブラゾウガメというカメがですね、これもまた入っていきます。それから水オオトカゲというようなトカゲの仲間では大きなトカゲが入ってきますので、ぜひお楽しみに待っていてください。爬虫類というのはですね、どちらかというと好き嫌いのはっきり分かれる動物なんですね。ですけれども、爬虫類の魅力を知りますと、非常に動物に対する考え方といいますかね、思い入れがどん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 深まっていきます。そういう意味では、好きな人はもちろん、嫌いな人にもどんどんですね、この爬虫類館に来て、それで爬虫類やそれから海のことを知ってもらって楽しんでいただけたらなというふうに思っております。